初めてなんで鏡を見るのが怖いですえ、マジで何があったんですか二人とも振られたんですよ。梅田チャンネル1ヶ月間留学行ってたんですよ。はい、留学、はい、はい、1ヶ月間、まあ、会えない期間があって、はい、で、まあ、その間にちょうど2年の記念日とかもあったりして、で 2年間付き合ってたの。そうですね、2年間も付き合ってて、2年間付き合ってて重いって言われたので、まあ、帰ってから話して、それでさっき言ってたそのまあ重いっていう話と言い合いとかなった時にその結構蚊が強くなっちゃって、でそのあんまり相手の意見を拓郎君が、そうですね、聞いてあげなかったの。そうですね、まあ、それでその こっちはこう思っとるよっていうのを言いたかったんですけど、うん、まあ、それがだからもう校長先生みたいになっちゃったので、ね、まあ振られてですね。拓郎君、喧嘩になるとつい彼女をリズムでバカバカにしてしまう。2年付き合った彼女に思いと言われ最近振られた男。何年付き合ったんですか。3ヶ月何を言ったんですか、3ヶ月の付き合って3ヶ月で。なんかやっぱ田舎なんで、はい、村人たちはあ、よかったな、結婚せえ結婚せえみたいな、あ、まあ、村ぐるみで私まだそんなつもりじゃないのにみたいな。いや、そんなつもりじゃないわけでもなかったんですけど、ちょっと村人巻き込んじゃったんですか、ね、井上さんがもう思いが強すぎて頼むぞみたいな無駄なんじゃないもうその子の周りにも山をそれ埋めていこうとしたら、そこ無理を振られまして、こっから村でどうしようと思ってで、旅井上さん、結婚に焦りを感じ村人で堀を固めようとした結果、付き合って3ヶ月で彼女に振られ村で気まずくなり旅に出た男。いやだってそんなことなると思わない。なるほどね。でもそれでも坊主にするぐらいの方がいいんじゃないですか。考えもうなんか笑いにしないと本気で。そう、いやちょっと坊主にして気合い入れ直したら、うん、1.8 嬉しそうだな直樹。嬉しいです幸せです。だから僕梅橋スタッフになりました人の不幸が大好きです悪いやつだな、悪い坊さんだな。普通に気持ちいいですパリになるし、普通に坊主かっこいいと思う僕は。え、どっちからします、本当に先輩か後輩。本当に大学でたまたま出会ったんですよ、ここに。え、たまたま大学大好き。すごい、そうなんですか。本当にこれ偶然じゃないと思うんだよね僕は。決めた男たちが、ではちょっと意気込みを聞かせてもらってもいいでしょうか。意気込みか、綺麗さっぱり行っちゃいますか。うん、そうですね、ね、行きましょう先輩。後輩、意気込みを。まだやっぱり完全に立ち直れてないところもあったんで、はい、さっぱりこれで忘れて、はい、これから頑張っていこうと思います。じゃあちょっと2年付き合った彼女にも一言お願いします2年付き合った彼女に一言なんすかね、絶対幸せになってやるけんな。じゃあその3ヶ月付き合って村人で堀を固めた先輩3ヶ月前の彼女に一言お願いします。絶対結婚するからな誰と、お前と、お前とじゃない、お前じゃねえ違う違う、外で待ってる悪い奴がいるんで行きましょう。すみません、すげえ進みます。なんかめっちゃ笑われてるけど大丈夫。片方だけやってなんかアシュみたいにしたらかっこよくないですか。いや、これはダメでしょこっちから見る人は普通の人なんだけどあれこっちに来たらあれみたいな普通の人失礼します。こんな一点やん、あ
最後はちゃんと買ってくださいよ。お願いします。すごい整えてくださってますね。眉毛はやめてください。眉毛はいいです。眉毛はいいです。眉毛はいいです。いいっすか。お願いします。先輩もうこれ逃げられないので、村の人にみんなどうしたのって言われても、いやそういうことですって言って、心機一転頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。すごい頭が寒くなりました。まずそうですね、いつもあったものがないってこういう感覚なんだなと思います。で明日からはまあ心機一転、髪の毛が生えてくると同時にこれからその気持ちも上げて頑張っていこうと思います。ありがとうございました。ありがとうございます。ちょっと痛いっす、寒いんで。